がったな。かの者に力を。
守る盾となれ。ダークプリンス。まだここの守りは分かったわ。分かっている。それを聞いて待ってお願い。姉うるさい。ラーナ姉さん。間違いないわ。私とラーナ姉さんは双子ね。だけどそう